カラカス南西部グアイレ川は、ベネズエラのカラカス盆地を東から西に向かって流れる川で、トゥイ川の主流である。全長 72km。そのうち 53km がカラカスを流れる。マカラ・オ川とサンペドロ川が合流した地点から下流をグアイレ川と呼ぶ。カラカス盆地に南西から入り、北東に流れ、旧市街中心の手前で向けを東に転じる。 そのまま西から東に盆地を貫流してから、再び山に入って、東南方向に流れながら蛇行する。山地を抜けると、やがてトイカーに合流する。カラカス盆地では、川筋が直線化し、コンクリートで護岸がなされている。しかし河川敷はなく、堤防もない。大雨の時にはしばしば溢れて、付近の住宅に被害をもたらす。グアイレ川はベネズエラで最も汚れた川である。 工業用水の80%は処理されているが、生活排水のほとんどが処理されずに流れ込んでいる。場所によっては川にゴミが投げ込まれ、岸に大量に滞留している。カラカス市は用水を地元のグアイレ川ではなく、グアリコ川上流とトゥイ川の他の支流にあるダム湖に仰いでいる。盆地の東端。ありがとうございます。